今年もこの季節がやってきた渡りのはらこ飯、ふっくら鮭の身にキラキライクラ、たまらん。ですね、一番最初鮮魚店から始めたんですね。なんかお父さんとお母さんと40年ぐらいやってまして、結構評判良かったんですね。海鮮丼とかやってましたので、それでじゃあ店でも食べたいからっていうことで、ここをお店始めてから8年9年目ですかね。やっぱりしっかり出汁を取ることですね。一番最初出汁がやっぱうまくいかないとあまり良くないので、出汁汁をこだわってそれをベースに作っております。ちょっといろいろ勉強しまして、結構失敗とかもしたんですけども、何年かで自分の味っていうのを作ることできましたので、ここのお店の味ですね。そうですね、食べていただいて美味しくいただきましたって笑顔いただけるのがやっぱり一番の喜びですね。あ、じゃあもっと美味しくこのまま作っていかなきゃっていうこと思います。はしかりでは皆様からの情報を募集しています。我が町自慢の場所や食べ物など、ハッシュタグはしかりをつけて SNS に発信してください。お待ちしてます。